こんにちは、こんばんは、ママケです。モンスターハンターワールド続きから遊んでいきたいと思います。今回はクシャルダオラの討伐にやってまいりました。ですね、今日ですね新しいなんだっけマムタロットが新しくね導入されたんですけど、ハンターランクが達していないため遊べないので急いでハンターランクを上げようと思います。では参りましょう。勝てるかな。始まりました。ちょっと待って、ちょっと待って。やばい、戸籍とか玉とか変えてくるの忘れた。何装備してたっけ。はいはい、初め了解です。ちょっと待って、自分が今どこにいるかわからない。ちょっと待ってやばい。痛いちょっと待って。やめてやだな、ちょっと飛んでる敵とさ、この近接武器やるの苦手なんだけど、ビュってるし。やばほら、もう体力の損失がなくなる。痛いちょっとやばい、本当にやばい痛いちょっと本当にやばい待ってやめてやばいよいしょ何ちょっと本当まずやめてくれやばい、こうピカって会いたい。届くかなこの距離。こっち来ちゃったもう体力の相違も脱ぎたいんだけど起きちゃった。よいしょ急いでほら、そういうの忘れてる。抜いた。オッケー。どうなった？今移動できてた？よいしょー。お願い、やめて、しまって、投げて、違うしまって、投げてよいしょー。この時に攻撃か。バヒューオッケー、落ちてきた。違うまあいいや。よいしょー。オッケー、いいんじゃない？はい
た飛んだ。そう、そしていや、やばい。あ、ちょっと待って、見えない。閃光弾を補充してきたんですよ。そして投げないですよ、変わらず。ひどい、やばい、ちょっとそんなことやってる場合じゃない。どこ顔寝てる。あ、ここ通れないじゃん。顔見たかったのに。はいはい、よいしょ。猫ちゃん離れて、危ないよ猫ちゃん。よっと、痛い、自分も痛い。なんで一人でやろうと思ったんだろう。痛い。消えた。急げ、外れ。やれー、やれー、叩けー、きれー。やめろーい、やめろーい、やめろーい。風いやー。あの子壁に向かって走っていくよね。やば、これやばいわ。あ、死んだー。はい、お疲れ様でした。やばいね、めっちゃ竜巻出てるよ。そんな中で寝てるし、あの子すごすぎ。今度は頭が見えるようにこっちから行こうかな。寝てる。鼻赤いよね。なんかすごいブレてるし。あ、これもね、実はね、補充してきたよ、君のために。よいしょ。じゃあ猫ちゃん離れて、猫ちゃん離れて。この距離大丈夫かな。えい、イエーイ。なんか V 破壊出た。倒れた。君は爆破に弱いの？この子尻尾取れないのかな。おばあはーい。記憶をセットしておきたい。よいしょ。よいしょ。あ、ここに落とし物がある。ルテショの血って落とし物見えなくて困るよね。おー、あ、やばい、待って、スリンガセットして、そして回復薬を飲んで。あー、落とし物を拾いに行きたかったけど、それどころじゃなくなってしまった。あ、ここに落とし物ができてしまった。いや、あー、いい振り返りだったんだけどな。痛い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 。ガードが間に合ってた。あ、痛い、やばいやばい。またこういうことする。早く食べよう。おはーい。あれなんか、はい、わけのわからないうちに倒してしまいましたね。はい、で、ちょっと待って、落とし物前に君を剥ぎ取ろう。なんだかよくわからないうちに倒してしまった。いや、もっとこうかっこよくズバッて決めたらいいんだけどね。まあそんなことは無理だよね。落とし物拾って、この辺に落ちてたよね。落とし物拾って、あとはない上から眺めるクシャルダオラ。なんでこの子鼻赤いの？かっこ悪いよね。ほら見てこれ。疲れたね。今日も猫ちゃんありがとう。かわいい。うわ見てこれ、もう鼻がかぶって何が何だか分かんない状態。
画面ほぼ翼っていうね。はい、ということで無事にクシャルダオラ討伐完了いたしました。あと次はテオテスカルトですね。頑張ってランク上げてマムタロトの任務やりたいと思います。なんか期間限定だったんだね。急いで頑張りたいと思います。はい、では、今回バルハザクですね、やってまいりたいと思います。さっきですね、テオテスカトルと戦ったんですけど、なんか録画されてなくて、すいません、怒涛の3連戦をやろうかと思ったんですけど、2連戦になってしまいそうです。では気を取り直してバルハザック討伐したいと思います。行きましょう。はい。やりましたじゃない、違う、これじゃない。おばさん見つけました。そうですね。どこ行った？ちょっと待って、こっちにも準備通問があるんですよ。うわー、尻尾強烈だな。結構飛ばされる。すぐそうやって具合悪いんじゃないの？正気なんか吸うから。なんかちょっとギロスに当たってる。でもこういう大きいモーションをしてくれるから攻撃は当てやすいような気はするんだけど。バルハザクのアシャット、ありがとう。どっちだろう。うわーいでーす。やべっす。ピヨってる。これはお疲れ様でしたな感じですかね。よかった。ギロスくんありがとう。友達ギロスくん助かった。飛んできた。あの子飛べんの？美しくないなこの子。しびれてる。ラッキーだけど当たらないね。待って、自分が今どこで何をしているのかがわからない。痛い。
やばい、尻尾が長い。あれはどっち？下か、下向きか。大丈夫かいみんな。あービーム、今がチャンスなんじゃないですか。当たらないね。痛い。ビームには2種類あるのね。まっすぐ飛ばすタイプと、そうやって左右に振り分けるタイプと。ヒロ優秀だね。頑張るね。仲間の敵かい？ドシュドシュ。ヒロスくん大丈夫？気をつけて。来ちゃうね、あっちにね。よいしょ、尻尾まで届かないな。あと1で切れたい。オッケー、阻止してやったわ。うわ、着地が優雅だね。見た目こんななのに。あ、ちょっと待って。やば、あれはやばい。やばい、マジか、戻ってくんのか。ちょっとこの海はやばい。この水はやばい。やばい、やばい、やばい。ああ、オッケー、ひるんだ。尻尾が来るかと思ったけど来なかった。なんか落としてるよ君。体の部品かな、なんか落としてるよ。水の中には行かないでほしいな。あ、やばいやつだ、やばいやつだ。痛い、やべえ。はあ、飛躍もうない。はあ、オッケー、オッケー。あれやってる間も効くんだね。何したのこの子。あ、転んだのこれ。どうなのこの子。どうしちゃったの？どうしちゃったのバルちゃん。邪魔じゃお前ら。違う。あ、じゃあ足跡拾っていこう。あ、足引きずってる。うわー、やば、うわー、危なー。正気ビームは防いだけれども突進を受けてしまった。いた
れたよ。あ、なに？すぐまたそうやってどっか行くんだから。あ、帰ってきた。眠りに疲れましたね。見て、して待って、いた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 。あ、君お友達じゃない子か。お友達じゃない子なのね、君はね。あれ、源流弾、あ、源流弾入ってたじゃん。なんだよ、もう無駄なことしちゃったよ。当たらねえ。全然当たらん。違う、ヒロスくんじゃない。ごめん。あ、やったー。でも尻尾落とさなかったー。はい。あ、ハゲ取り、ハゲ取り。ギロスくんどいて。違う、落とし物じゃない。ハゲ取り、ハゲ取り。ありがとう。なんだかすごいギロスくんのおかげで勝てたような気がする。何かに見つかったらしいけど、何に見つかったんだろう。あれ、なんか今尻尾剥ぎ取ってるよ。尻尾落ちたの？落とし物なかったのか今。あとは何も落ちてない？落とし物消えちゃった感じ？わあ、マジか。もったいない。わあ、見て、ほら、こんな感じ。いやどれが目？ちょっとギロスくん押さないで。あ、君お友達じゃないギロスくんじゃん。わあ、見て、なんか深海魚みたいな顔してるよね。ね、ギロスくん邪魔で見えない。もうギロスくん、みんなこのバルハザクに吸われてたでしょ。あ一体どの部分だよって感じの絵になっちゃいましたね。はい、ということでドタバタ古竜3体、残念ながらテオくんは録画できませんでしたが、なんとか3体倒すことができました。この調子で頑張ってハンターランク16まで上げてマムタロットやりたいなと思っています。ここまでご視聴くださりありがとうございました。次回もぜひ見ていただけたら嬉しいです。それではまたねー。